使っていいよ。マジで使ってください。はーい。あれレモンじゃダメ。レモンは合わんね、本当に。ライムだね。これね。ああ、いいね。とかいいよ。これにしです。もういいんじゃないですか。いいかな。わからん。どうね。ちょっと食べてみて。どうや。どうかな。オッケー。オッケー。お。じゃあどうぞ。では、堀西。はい。うまい。えらいちょっと大声になったねとね。そんぐらいうまかったか。これちょっといいこれ。どうぞ。すいません、いただきます。どうぞ。半端に食うまいですよ。あ、嘘。うまい。うまい。どうぞ。これみんなすみません、いただきます。いただきました。来ました。おお、大丈夫。一本どうぞ。二本です。いいぞ。今からうまい。おお、やばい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 。おお。大丈夫大丈夫。いや、いつものパターンだ、これ。これ開く？さっきの小さい頃のやつって袋。これ開けてある？上から切ると。あれで切った、包丁で切った。
分割割り。うん、いいんじゃない？できた。いや、焦げてないよ。素晴らしいね。でちょっと硬いかもしれん、俺の。難しい。炊飯。うん。いいんじゃないですか。はい。あ、血出てるよ。シートやってほしい。血出てるわ。だろ。保存水ほら。うん。おお。できました。あ、いいね。なんだいこのご飯。焼肉。ヘルシーなのかようわかりません。わからんね。じゃあいただきます。うん。あ、うまい。炊き込みご飯。いいね。うん。うん。いやー、魚どっか行くね。うん。酢食いたい。酢。酸っぱいもの。あー、絶対もうね。